さあ次の方の紹介です。昭和33年浪曲師として活躍していた村田秀夫さんが初めて演歌歌手としてデビューすることになった曲です。その年の曲はデビュー曲は無法松の一生でしたが、今日歌っていただける曲は昭和34年に発表された歌だそうです。それでは歌っていただきましょう。黒潮町大方からお越しの山崎剛さん、歌は蟹工船。山崎剛さんで蟹工船をお届けいたしました。先ほど波を歌われた山崎静子さんとはご夫婦になります。なんか見たことあるなという方も多いと思いますが、歌って走ってキャラバンバンの、常連さんでございます。今年もどっかの会場で出るんでしょうか。はい、